ます。はい、何回か行きますんで、はい、もう一回行きます。はい、ありがとうございます。今28年間初めてここに来て、煩悩すらもそれが人間らしさであるということをなんとなくこう受け入れてもらえた、その自分が今まで捨てきれなかったものすらも受け入れてもらえる、こうなんていうの、なんですかね、もう認めてもらえたことがすごく嬉しかったですね。皆さんね、自分を隠そうとしないでね、自分の思ってることをね、非常に素直にね、発表なさるんですね。それがね、何かかえって申請できた。それでやっぱりね、人間の未来はね、あると思いましたね。だからね、もう私はね、もうやがてね、もう地球も全部ね、ダメになると思ってたんですけどね、どうもね、こういうね、若いまだエネルギーがね、いいエネルギーがね、生まれてきてるのを見るとね、やっぱり私たちがもう死んでいった後ね、またね、違うね、非常に勢いのいいね、世界がね、生まれてくるんじゃないかなってね、非常にね、ちょっと明るい気がしてるんです、今。行きます。おはようございます。ありがとうございます。じゃあムービーの方で。はい。はい。します。